僕がおすすめする来月の商品1位は、はい、どうも、コエッキーです。アシスタントのトヨです。はーい、今日はやってきました、来月おすすめの12月商品おすすめ会。月末恒例になりましたね。はい、コエッキーチャンネルでは毎月毎月月末になりますと、来月のおすすめ商品をランキング形式で紹介していくというコーナーです。はーい、 はーい、もうね、12月はね、やっぱりね、ワンピースはね、めちゃくちゃたくさんのね、いいグッズが出る。いや、やっぱりマジで今回は心温まる冬って感じですよ。心温まる冬って何？それはもう財布の中は冬やけどな。いやいや、そんな細かいことは気にしないでダメです、宝払いで。はい、というわけでやっていきましょう。はーい、来月発売のワンピースのグッズの中でランキング形式でお互い2個選ぶんだけど、はい、2位と1位を選びます。はい、で1位発表の前にはそれぞれが気になるグッズも紹介するので、合計3個ずつ選んできたんだよね。そうです。じゃあ私から2位の発表しますね。お、どうぞ。はい、私が選びました第2位はワンピースキューポスケットペビットボリューム3。はい、おなじみキューポスケット、今回はアソートとして、白星、レベッカ、ハンコックということですね。おお、これ何がいいかって、はい、まあ、ハンコックはまあそうなんですけど、それ以上にレベッカが出たことがちょっとポイント高くて、うんうんうん、レベッカって久々じゃないですか、フィギュア化されるの。うん、私としては早く、まあ、モネとね、シュガーもね、出してほしい。確かにね、キューポスもやっぱりどんどん人気があるからこそ続いてるわけで。そうなんですよ。はい、毎回可愛い。そう、今回白星もハンコックもほんとめちゃくちゃ可愛いんで、はい、まあ、皆さんもぜひ取りに行ってください。なるほど、これ2位ですか。はい、これ2位です。はい、納得の2位ですね。はい、じゃあコエッキーさんの2位は何でしょうか。はい、私の来月おすすめワンピース商品第2位は、はい、ワールドコレクタブルフィギュアトレジャーラリー3です。なぜ？なんでかって言ったら、僕ね、ワーコレめっちゃ好きなんですよ。知ってます？あ、知ってた。はい、トレジャーラリーってワクワクするんですよね。やっぱお金たくさん使っちゃうし、労力もかかるんで、はい、なんだ、大変なんだけど、その大変なことこそが僕の心の闘志に火をつけるんですよ。そう。だから、そういうなんかいつでもお金さえ出したら手に入るみたいじゃなくて、自分でやっぱ足を運んで、うわ、もう売り切れやわとか、そういうことを味わうのってなかなかね、ないことなんで。なるほど、なるほど。まあ、毎月しんどいよ。わー、これ大好き人間としては、だからこそ、アソートされる、例えばその、今回だったら、ゴールドロジャーの処刑されてるシーンとか、クラバウターマンとか、ゾウとか、はい、パンダマンとかさ、はい、その時しかならない絶対的なワーコレが出るから、そうですね。めちゃくちゃやっぱ楽しみと言わざるを得ない。いや、楽しみなら、わしもね、中身は早く見たいんですよ。うん、でもあれは企画でやるのが本当に嫌で仕方なくて、小池さん一人で行ってきてほしいっす。いや、なんで？しんどかったもん、あれ。もう嫌だ。もう嫌だ、あの企画嫌だ。じゃあ、気になる商品いきましょうか。はい、1位発表の前に、それぞれが気になる、まあ、商品を発表するんですけど、はい、まあ、この時だけはね、僕たち毒舌にちょっとなるんでね。はい、最近ちょっと東洋この時だけじゃねえ説あるんですけど。正直にね、思ってることを言っていこうと思ってます。はい、じゃあ、いきますね。私の12月の気になる商品は、はい、グリッター&グラマーズシャーロットプリン。皆さん知ってますか、はい、プリンちゃん。プリンちゃん知ってる。プリンちゃん知ってる、はい、プリンちゃんのフィギュアがね出るんですよ。あんま似てなくねってこの間の、ワーコレのウェディングの時もそうなんですけど、プリンって造形難しいのかなって最近思うようになってきて、逆に。プリンちゃん難しいよ。普通すぎて、逆に難しいのかなと思って、なんか最初の、それこそキューポスケットが良すぎたがゆえに、あー、確かに良かった。そう。で、フィギュアーツも結構良かったんですよ。あー、フィギュアーツが一番好きかな、僕は。そう、うん。それがあったせいで、私の中でのプリンフィギュアのハードルっていうのが、はるか高くまで上がってしまったんですね。高すぎても画面からはみ出てる。あ、まあ、そうなんですよ。画面の中で収めてくるよね。どこやねん、これ。こうなってくれないんで。あ、なるほど。多分ね、ね、グリグラもね、取りますけど、微妙じゃねえと思って。ちゃうんすよね。でもそれってやっぱりプリンちゃんが好きすぎるかゆえの評価だよね。そうなんすよね、やっぱりね。服装のね、塗りの感じはね、すごいいい感じするんですけどね、うん、気になるけども、ちょっと出て決めようかなぐらいという感じっす。なるほどね。
はい、はい、わかりました。小池さんはどうでしょうか。僕の来月品目商品は、はい、一番口ワンピースメモリアルログでーす。なるほど。これね、知ってた？はい、あのね、4体もね、はい、フィギュア出るんです。知ってます。はい、ルフィとエースと白ひげと肩組かな。はい、クオリティ的にはいいんですよ。はい、ただね、僕ね、ラインナップとね、どうもこのね、商品のタイトルが好きじゃないんですよ。ワンピースメモリアルログって言うんだったら、なんでこのメンバーが入っちゃってんのって思っちゃうんですよ。どういうことですか？別にルフィとカタクリってメモリアルログに入る必要あるかなって思っちゃうんですよ。エースと白ひげが別にね、対戦してるけど、なんとなくちょっと今じゃない気がするし、うんうん、造形もめちゃくちゃリアルな特徴ある造形もあれば、はい、エースはかっこいいエースっていう、なんかタッチがどれもバラバラなんですよ。4つを同時に飾るのもなく、雰囲気もするし、もったいなさをちょっと感じちゃってるんですよ、だから、うん、だったらもうルフィとエースと、そうだな、それぞれの等身バランスがあった他の何かと何かにしてほしかったなとか思うんですよね。 なんでここでまたこう白ひげと肩こりが来ちゃうんだろうって言った時に、ちょっとハテナになったんですよね。そうなんや。はい、何それ。終わり。何そのテンション。終わり。はい、じゃあ第1の発表しましょうか。もういいのこの後。いいっすよ。はい、じゃあ私の第1位発表しますね。はい、私の第1位は、はい、ワンピース一番くじメモリアルログ。いや、皆さん知ってますか、メモリアルログ一番くじ楽しみですね。いや、もうめっちゃ私楽しみなんですけど、まあ、何が楽しみかっつったら、やっぱまずはエースなんですよ。皆さん知ってますか、このエース。小池さんも酷評してましたけど、私は全然このタイミングでもう一回白ひげがね、あの見れるっていうのが、まあ、すごい純粋に嬉しくて、うん、あのまあ、私たちは POP の白ひげこの間紹介しましたけど、うん、あれ買えなかった人多いと思うんですよ、高いとか。うん、確かにね。そう、うん、なんでそういった人たちにも向けてね、あえて新しい新規造形で純粋にいいフィギュアが、あの手に入れるチャンスがあるってのは、うん、いいことだなと思うんですね、フィギュア界的に。はい、はい、まあ、小池さんわかんないと思いますけど。なんで。いや、好きだよ、はい、好きなんだよ、はい、それぞれも、はい、あんまね、その造形師さんっていうのに多分詳しくない視聴者の方もいるんで、はい、掘り下げては話さないんですけど、はい、もう一流の造形師さんばっかりが来月の、はい、一番くじでは、の選ばれてます。そうなんです。造形王の世界大会で優勝された方とか、はい、その師匠さんとか、はい、すごい方が参加されてるんですけど、あれはでもルフィと肩こりが対戦してるように見えたりとか、エースと白ひげが対戦してるように見えるはずなのに、それぞれの原型師さんの良さが出ててマッチングしない気がするんだよね。いや、それは、まあ、分かるんですけど、まあ、別にバトルとかじゃないんで、タイトルが。なるほど、はい、メモリアルログなんで、はい、みんなの心の思い出のメモリアルに触れてるんですよ、あれは。こちら1位です。はい、はい、でもまあ引きにくいよね、絶対ね。絶対いますよ。うん、あのそれぞれのフィギュアめちゃくちゃクオリティ高いんで。いや、そうなんです。もうあれはね、ほんとマジで、あの何を差し置いても取りに行くべきです。あれはめちゃくちゃいいですよ。じゃあ残り僕の1位だね。そうですね。僕がおすすめする来月の商品1位は、はい、POP ワンピースセーリングアゲインマキシマムシャーロットカタクリー。もう予想されてましたかね。なんとなくね、はい、分かってましたよ。そうそう、あえてね、ちょっと一番口のは僕は外して、はい、もう POP ですよ。僕らが持った躍動感いっぱいのね。いや、あれやばいっすよ、マジで。マジでやばい。いや、あれ本当にね、えぐい。でね、詳しくやっぱレビューしたいやん。こうどうなってんのかな、後ろから見たら、下から見たらとかね。したい。もちろんこのね、KOA の肩こりもめちゃくちゃいいんですけど、はい、あんだけあの躍動感のある、うん、あんだけの大きさのある肩こりは絶対初めてなんで。初めてです。そう、それをレビューするのめちゃくちゃ今から楽しみ。あれと同じスケール感で合うように、なんかそのなんだ、スネークマンとかも出してほしいし。あ、出しと、スネークマンは間違いなく出してほしいし、そう、
なんならちょっとシャーロットフランペも出してほしい。あ、出してほしい。そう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 、なんかね、もうなんか遠くの方に置いときたいよね。そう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 、わかるわ。そうなんすよね。やっぱね、カタクリってね、めちゃくちゃ魅力的なんですよ、キャラ的にも。かっこいいんだよな。そう、めちゃくちゃかっこいいものがめちゃくちゃかっこいい造形で、やっぱマジマジと見たい。なんでね、もう12月はほんとカタクリの月、たくさんあったんですけど、おすすめグッズは、はい、めっちゃあります。お互いたまたまこのフィギュアに固まっちゃったんですけど、それ以外にもいろんなね、ワンピースグッズ出ると思うんで、めちゃくちゃ楽しみですよ ね。ワンピースタワーもね、新しくイベントやるみたいですしね。そうです、もうね、もう来月ワンピース月間といっても過言ではないです。いやマジでね、12月のやばい、はい、ジャンフェスもありますしね。そう、ジャンフェスのグッズとかもレビューしたいしね。いや本当に、いやマジでね、あのお金なくなるわ。そんなわけでね、皆さんも来月これ買うよーとかいうおすすめのアイテムとかあったらぜひ教えてください、コメントで。めっちゃ教えてほしいし、こんなの忘れてるよーとかね、はい、そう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 、今回の動画良かったと思う人は高評価の方よろしくお願いしまーす。よろしくお願いしますね。はい、これ高評価、高評価が100切ったら来月はやりません。ネガティブやな。僕たちゲーセンで撮ったやつで余ったやつとか、はい、ジャンプフェスタでお土産とかも買ってきたやつは、はい、LINE アットのね、クイズ局の商品とかにもしていくんで、はい、ぜひね、まだ LINE アットに登録されてない方は、この際に登録してくださいね。お願いしまーす。はい、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。お願いします。それでは、See you! 動画見てくれてありがとう。ちょっとでもいいなと思ってくれたら、高評価、チャンネル登録お願いします。そして躍動感あふれる LINE アット LINE アットの登録、 Twitter もフォローしてください。詳しくは概要欄見てくださいませ。お風呂の前はこやっきーチャンネルー。